どうもこんにちは、たつみんです。今日はですね、僕が4ヶ月で月収100万円を達成した時に、やっていたことっていうことをお話しします。で、僕は先日、こういうツイートをしたんですよ。4ヶ月で、月収100万を達成して脱サラを実現した時にやったのは、まあ、お金と時間がないから無駄は減らして、利益を追求した、これですと。で、時間がない、お金がないと言い訳してる人ほど会社の飲み会とか行くし、友達のね、誘いとか断らないし、他人の愚痴とか言ってると。その間に死ぬ気で動くと、簡単に勝てたっていうね、つぶやきをしたんですけど、本当にもうこの通りで、僕がやったことっていうのはお金と、時間がないんですけど、まあ無駄をね、できるだけ減らして時間を作って、まあお金も作って、で、あとはその自分のね、利益を作ることに対して追求をしていったっていうことなんですよ。これ無駄を減らすっていうのはどういうことかっていうと、例えばなんですけど、僕の場合はサラリーマンをやってたんですね。で、会社の飲み会っていうのが、まあ大体月に2、3回あるんですけど、まあそういうのもね、僕は時間の無駄やと思ってましたし、辰巳行くかと、誘っていただいた時に、いや僕はちょっと今日用事があるのでって言って、ノリが悪いね、キャラを作って、行かないっていうね、キャラ作りをしてたりとか、で、友達からね、遊びの誘いを受けた時も、僕は、まあ、ビジネス今頑張ってるんでっていう風にちゃんと言って、断ってました。で、とにかくどういうことかって言ったら、まあ、無駄を省くっていうことは自分の時間を作るっていうことなんですね。で、あとそのお金ね、資金ってすごい大切なんで、ここでコンビニとかで、いらない買い物をしないっていうのもすごい、一つ重要なことかなっていう風に思います。で、どうしてもこう仕事帰りとか学校帰りとかにコンビニに寄ってしまって、200円とかね、300円の買い物をしてしまって、それを毎日続けてしまった場合、今30日で、だいたい9000円ぐらい無駄なんですよ。で、毎月1万円ぐらい無駄をすると、1年で12万も無駄が、できるんですね。それをしないっていうだけで、1年で12万円分、まあ、勉強できたりとか、まあ、いろんなところにね、出向いて人に会ったりとか、カフェ代にね、当てたりすることができるんで、まあ、そういった意味でも、こう、コツコツね、ちっちゃいこう節約っていうのをしていくことが、まあ、無駄を省くね、一つの手段なのかなっていうふうに思います。で、これ二つ目なんですけど、利益を、追求するっていうことはどういうことかって言ったら、もうその名の通りです。例えばなんですけど、まあ、よく見るのがツイッターとかで発信をしてて、フォロワー数がめちゃくちゃ増えたから嬉しいですって満足してる人とか、まあ、他にも、ブログの、PV 数が今月1万達成しましたとか、こう数字で満足しちゃってる人なんですよ。でも実際、そうやってね、フォロワー数が伸びたりとか、自分のブログを読まれたからといって別に収益が発生してるわけではないんですよね。で、利益を追求するっていうのはどういうことかって言ったら、しっかりと自分の作った商品だったりとか、まあ、アフィリエイトとかアドセンスとかでもいいんですけど、自分に対してね、お金が入ってくるような、仕組みをちゃんと作って、それを売って、自分が儲けるっていうことですね。それを、しっかりと、考えて、やらないと、ビジネスっていうのはやってる意味がないですし、まあそのね、フォロワー数が増えたっていうことで満足してる時点で、どうしてもこう厳しい言い方になっちゃうんですけど、無駄なんですよね。なので、その無駄をね、省いてほしいんですよ。なので、ちゃんと数字として喜ぶんじゃなくて、金額としてね、実績を作って、しっかりと自分の利益の追求っていうのをしてほしいなっていうふうに思います。で、僕が4ヶ月で月収100万を達成した時の、行動量って言ったら、僕はサラリーマンを、してたわけなんですけど、それとは別にですね、だいたい最低でも、6時間の、ビジネスの時間は作ってました。で、自営業とかで稼ぐのどういうことかって言ったら、こう副業とかでもそうなんですけど、サラリーマンで8時間働いて、だいたい日給1万円弱ぐらいもらえるわけじゃないですか。で、副業でそんな1、2時間とかやるだけでね、日給1万とか稼げるわけがなかったんですよ。特に初心者なんかはそうなんですけど、そのサラリーマンと同じで8時間働くじゃないですか。そこで1万稼げるじゃないですか。副業も8時間ぐらいやって初めて1万稼げるか稼げないかみたいなね、それぐらいのこうストイックさ、まあ心持ちでやらないと、結局そんななんかダラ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 2時間ずつ毎日やってても、実績が出るまでってもう何ヶ月も何ヶ月もかかってしまうわけなんで、こう詰め込んでね、まあ僕は6時間ぐらいやってたっていう感じなんですけど、まあそれぐらいやって、毎日まあ2時間睡眠、まあ3時間睡眠ぐらいかで、まあ4ヶ月間ぐらい頑張って、ようやく月収100万円ぐらいなんで、
まあ、かなりねこう短期的に結果を出すってなって、まあ、例えばそれが月収20万とかやったとしても最低でも1日4時間ぐらいはね頑張って副業とかの時間を取ってほしいなっていうふうに思います。特にサラリーマンから独立して、自分の力だけでね稼いでいきたいっていう人は飲み会とか誘われた時とか、まあ、友達との遊びとかを断ったりとかね、であとコンビニとかで、無駄な、買い物とかを控えてお金も作る、で時間も作るっていうことですね。これを心がけて、さらに副業でちゃんと時間を割いて頑張るっていうことをね、これを、しないとなかなか、専業でやっていくっていうのは難しいんじゃないかなっていうふうに思います。ここで大事なのが断る力っていうもんですね。で、それがめちゃくちゃ大事で、例えば会社の人に誘われて、まあ今日は気まずいから行くかみたいな感じで 3,4 時間取られるだけで、副業の時間ってもう6時間あったはずが2時間しか取れなくなっちゃうわけじゃないですか。ってなると自分の時間がねどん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 なくなってしまって結局稼げなくて、で、多くの人はねそれを人のせいにしてしまうんで、そうならないためにもですねちゃんと自分で、時間を作って、まあ会社のね、誘いとか断って自分の時間作って副業とかにね当ててほしいなっていうふうに思います。まあ、それが、まあこれからね専業でやっていきたいとか、まあ、サラリーマンとは別に収入をね得ていきたいっていう人のための努力のしていき方なんじゃないかなっていうふうに僕は思ってるので、それをぜひね、頑張って実践してみてください。結果が出たらめちゃくちゃこう後でね楽になっていくんですよね。まあ、初心者の時みたいにこう毎日、サラリーマンと別に6時間の時間を使わなくても稼げるようになっていくんですよ。まあ、しっかり仕組みができてるんでね。はい、なので最初の方のこう積み重ねとスピード感というのを大事にしてやっていってほしいなっていうふうに思います。はい、では今日はね以上になります。この動画面白かったらチャンネル登録と、僕他にもね Twitter と LINE アットと、ブログしてるので概要欄から、見てみてください。では今日は以上になります。ありがとうございます。